お疲れちゃんスラットです。今日ですね、マルチジョイで使われてますこちらのジャイネクロレイジチンパン、はい、やっていきたいと思います。これでね、もう現在8000とかいってるプレイヤーがね、まあ、いるので、なんかマルチだとよく当たったことがありますね。なんかいつかの動画でも当たってると思うんですけど、これでね、まあ、やっていこうと思います。チャンピオンも入ってなく、形組んでレイジブッパのヤザチンパンということで、比較的使いやすそうではあります。はい、ということでやっていくんですけど、ちょっとその前に、まあ、一つご報告があって、こちらね、大会ハブで見れるんですけど、昨日から世界大会予選のステージ3かながあって、世界128人から32人にね、まあ、絞るなんかトーナメントみたいなのがあったんですけども、突破できませんでした。申し訳ない、応援してくださった方々本当に。そう、僕はグループ2でいたんですけど、まあ一回負けてもルーザーズがあって、そこで勝てばっていうので、まあそんな感じかな。ウィナーズ3連勝か、一回負けたら合計5連勝ぐらいかしないといけないみたいな感じの仕組みです。 5試合か、合計マックス5試合かな、ちょっとこの辺あまり把握できてないんですけども、で私はね、最初勝ったんですけどね、初戦勝ったんですけど、こういろいろ不祥事もあり、不戦敗です。不戦敗っていう、この不戦勝することはありましたけどね、はい、あの不戦敗からの、その後で、まあ、ルーザーズで1回勝ったんですけど、その後に負けたのかな、多分その試合ともう1個勝てば突破とかでしたかね。まあ結局最後負けちゃったかなと思いつつ、本当になんかね、なんか特別なサーバーみたいなので、その試合とかをやるので、まあ不具合もやっぱいっぱいあるんで、こう思うところもあるんですけど、まあ他にもね、こういやなんでみたいな、意味わかんないね、まあ理不尽な負け方とかもあるみたいなんで、まあ運がなかったと。そして実力もね、最後に負けちゃったので、結局あと少しだったかなっていうところで、世界大会マジで昨年も出れたんでね、今年も出たかったなっていうのがすげえあるんですけど、悔しいですね。まあ本当にマジで悔しいですね。終わった後マジでもうずっと闇落ちしてましたね、なんか顔が。そう、まあなんですけど、今日切り替えてジャイレージチンパンでね、はい、やっていきます。で、ちなみにあの、世界大会予選負けた瞬間か数分後ぐらい、まあ Now なんですけども、あの誕生日を迎えました私、はい、おめでとう俺なので、世界大会勝てると思ってました本当に予選の次の日というか、予選が終わった瞬間ぐらいね、負けを祝うねバースデーが来ちゃいましたね、ということで、私ももうマジでクラロワね、始めた最初は何歳だ、まあ17とかに多分始めたんだろうね。で18とか19でなんかね、いい感じにこう名前も知られてきての、気づけば23、やばすぎ、23マジやばい、さデッキもやばい、23を祝うじゃあエレイジ、うわーエレイジャイかー、ネク残れ、やばい16ダクプリだ、これさてやばいかな、うわー強っ、ザップで、さあエレジャイ久々に見たな、ロケティーナですね、あミニペあるしエリポンあるし、結構相性はね良さそうに見える、なんだあの可愛いアーチャーは、あのアーチャーさすがに無視の、ロケット打ってもらいたいね、打ってでこない、おお、てか迫撃エレジャイなんだね、すごいデッキだマジ意味わかんねえもん、冷静にマジで冷静に意味わかんねえ、スケがいいスケルトンよいしょ、なんならここでレイジしちゃう、あいやでもミニペレイジで、いや、やべえ、相手のデッキ。意味わかんねえ。マジで意味わかんねえ。よし。いや、これさ、ジャイって、迫撃砲があんのか。
いや、一回待ってもらそうだな。めちゃくちゃいい街じゃない、もしかして。で、待つと見せかけて、行っちゃう。でさ、レイジミニペで、ボッコボコの、え？めちゃくちゃいい、めちゃくちゃいい。エリポイントいいね、これ。何でも受けれる。やべ！やべ！マジやばい！マジでやばい！よしちゃって切っちゃって綺麗に。いやー焦らず行こう。エリポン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 。さあ誕生日ケーキに見えてきたエリポンが。だがしかし気づけば逆が。お？あでもグッドゲーム言ってんな。さあレイジで来たー。はい、めっちゃ簡単楽だなこれ。もういいデッキ見つけたな最近。なんかこんなデッキばっかね。そう、あこれ昨日の結果っすね。そう、ミニミンターに 2-0 で不戦敗からの 2-0 の 0-2 ですね。悔しい。さあいいデッキを見つけてしまいました。まあ、またこれもヤナメザップならもちょっといいっすね。ヤナメザップはマザーネクロとかホバーは処理できないけどザッピーとかも処理できるんですよね。そう、ファイブワンパン系のマジアチャとかもかヤザーで溶かせるんで形組んでその辺も処理しつつ小物系もぶっ刺せるっていう、なんか幅広く戦えるっすね。エリポンあるのもまたね。なお、なんかチンパンとか回してていいっすね。レイジと。すごいな。マルチでね、よく当たるんすけどね、このデッキ。なんかよく負けるっすからね、勝てる時もあるっすけど、なんか気づいたら負けてるみたいな。エリポンもまたネクロもいい味出してますね。ネクロいるだけで、ラバンもね、ある程度守れて、そのままカウンターいきますね。まあ守るというよりかは、もう、ネクロ添えてジャイダクプリレイジでねぶっ刺すみたいな、まあ、全然間違いしねえや本当に。そう、まあラバー相手にはリークでゴリ押せばいいだけなので。初めきた。1位と2位俺の上位互換のバッジつけるなつけるな。さあ、はじめはちょっと前にあの DL っていう県都主催の単位会員で同じチームでね、そう僕が1位指名しました。初めて同じチームがいい。マジでうまいんですよね。そう、なんでもうまいんだけど、特にあーロイかな、スケラとクロスとドリルめっちゃうまいと思ってんすよね。あー嫌だなーこれも、これ嫌だなー。エリポンなかったの結構渋いなーマジ。いいのか。まあさすがにこれミニペで溶かした方がいいっすね。溶かしてなんならレイジまで打っちゃう。ヤンキーかな。おーよし。さあ着衣トリトンのライトニング。さあ一夜どう。いや形組んで、いやまあキョスケがやだね。キョスケがやべえ。待ってミスった。おお待ってガチやばい。そんなことある。待ってやばい、今日プレイ行かれてるよね俺。やべえ、そんなことある。やばいやばいやばい、サービスしちゃったサービス。初め相手なんでやねん。おかしいやろ、俺がしてもらう側なの。はい、一旦ね、あまり考えるな。あまり考えずに突き進むんだよと。よし。エリコン来てー。
うん、めちゃくちゃいい許容だ。ほら、お、マジネクル頑張れ。いや、めちゃくちゃいい、めちゃくちゃいいぞ。トリトン使ったぞ。え、あるぞこれ。もう一回、いやーこれ守られるかな。いやでもジャイレージ打ったからライトだ。うわー、めっちゃいい防衛してくんだ。やべ、やべ、あ、しっかり最悪だ。いやこれ今勝てたよな多分。ジャイラクブリーネクロウッドライトで来た時はしょうがないとして、いやさすがうまいか、世界一取ってるもんな。いやでもなんかいけそうではあったな。いやワンチャンつかめたな、惜しかったっすね。1個目の今日は良かったけど最後の防衛からのがうまかったっす、ね、さすがに。よいしょ、スターロイフ来た。いやもうこんなのはジャイつけてミニペつけてレイジで、よいしょ、はい、いけいけ、あーやばい、コウモリもいいなこれ。いやーこれやばい、ミニペ入っちゃうな。一発強要っすね。これさすがにロイフク来ちゃうんで、受けちゃうと。さあ、プリンセス、アイゴレギャングの、マジでね、出た。4年前ぐらいのデッキだ。すげえセパされてんな、嫌だな。ハシメプリンもあるっすね、そうっすね。まあ、使うか。サファイボー。形組めたら、まあ、ミニペッカがちょっとやだなって感じですね。ジャイからの方が良かったかな。まあでも。マジ、アイゴレミニペウッドでこれ全部止まりそうっすね。やべえ。お？外してる。いやーでも外してこれだもんな。やばい、やばいです。さあ難しくなってくるの。エリコもいらんか、顎がやばいね。いやーでも許容にはなってる。うわ、でかい。来ねえか。しかもこれ相手ミニペ裂いた。やべえ、待って、ヤナナ外してる。待って、やばい。やばい、今日あのマジで許してください。うわーマジでやばい、世界大会予選負けてメンタルプレー崩壊野郎だ。うわマジでもったいない。これだってプリンセスに矢の飴、そんなことでしょ。うわやばい、
多分このデッキ孤立用かもしんない。だって今の絶対勝って、1個前もまあ1個前はさすがに相手がうまいんであれだけど、うわ3連勝も見えてたっすね。うわやべえ、イカレチン。さあハンター、なんかクロス、遅延クロスとかをね使ってるようなイメージはありますけど、サスケさすがにキングタワー巻き込んじゃダメ。うわークロスっぽいっすね。もうワンチャン6打ってくるから、まあナイトだしな、アイスイズかな。おお、マジでいつの人やった。まあクロスもあんま真っ正面から行きたくないか、やばすぎ。ゴリゴリ来るっすね。まあここは一旦の耐えっすね。アイスイズがな、突破はレイジで頑張るか。エリポン置く、これ置いた時の次のクロスがやばいっすけどね。相手もでもロケ打ちたいかな。ローキ打ってくる。まあまあまあ、いやこれは全然ないんだよ。言うてダクプリミニペレイジネクロ結構きつそうなんだよね、冷静に。いやこのアイスイーツいない回で行くべきだったかな。さあローキは回んない。あテスラがあるからね。からのミニペツイカ、お天才ミニペツイカ来た。すごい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 、ネクロもすごいの、これがまた。はいワンパーン、キチマジで勝つとき一瞬だな。最近こんなデッキばっか使ってるっすわ、マジで。大会とかだとねまともデッキ使ってるけど、うわさあ、まあ勝ち越すんだけど、まあ、マルチってマジ勝率 50% だとぶっちゃけトントンで、まあ、上位帯だと減っていくんですけど、もう勝ち越せばねトロ上がっていきますから、もう次勝てば勝ちなんですよ、理論上。次勝って逃げればいい、ただそれだけ。さあ来たアイアムなんちゃら。いやこれだけマジでさ、エリポン全然来ないね、初手。これは運が悪いのか、俺の。まじ、初手エリポン置けるだけ、ゴリゴリ強いんだけど、初手というか、まあ、2枚目。さあ、ボンバーはドリルか入れちゃい。まあ、あれにラバー。うん、入れちゃいだな、これ。さあ、入れちゃいは、まあ、相手の呪文次第みたいなとこはあるけど、ミニペで頑張る。ロケかな、ライトかな、どっちだろうね。うわベビードラやべさあでもジャイが、ネクロ出すか。これライトか、ライトワンチュー打ってくんねえかな。これロケだったかな、この方。クエイクだけはやめてね、リポン一応。お呪文が来ないんだ。おや呪文が来ない。これは適当にミニペッカでしばけばいいので。俺の攻めを優先させた方がいいです。なんなら攻めでミニペ使いたいぐらいの。おお、いやさすがにこれは守ってなさそう。
やめろボンバー。いやしかもダクプリの範囲がマジバグすぎてやば。こんな簡単にタワー取れるんだ。いいよ。もうこれでだってねレイジつけてエリジェイとかするでしょ。いやーマジで熱いな。えボンバー強すぎ。しかも残りでこれ相手の呪文はマジで何ですか。ロケットですか。マジで何ですかあなたの呪文は。もう嫌で耐えるからってそういうことしちゃって、にょーライトニング記念のタックル、オッケー。いやっぱマジでね、まあ惜しい試合を逃すのがダメですね。今んとこ絶対勝てないやんはまだ当たってないっすね。うん、さては熱いな。今季これであげようかな。さあ今シーズン78点言ってましたね、そういえば。さあということで、このジャイネクロレイジなんかトロ隊問わずいそうだし使えそうっすね。ちょっと皆さんもぜひねこちらやってみてください。よければチャンネル登録もお願いします。お疲れ様でした。またね。